ございます。おはよう。いよいよですね。いよいよだね。風が、雲が早い。すごい早い。まっすぐ、その下に。おはようございます。おはようございます。いよいよですね。いよいよですね。ニヤニヤしてますけど。風吹いてるぞ。いい天気ですね。もう、パッと見で、パッと見でいくぞ。パッと見でいきましょうか。滑るか、滑るよ。すごい滑るよ、こっち。まだ。もうちょい。オッケー、ストップ。何も持てよ。初めてじゃない？つけるの。これ？うん。夜も公開しようと思ってるから。ヤンバルとかアグーの鳴き声。面白そう。お、いろいろ劇場ポイントがいっぱい。今の予定ではまあここかここって感じですか。まあ、ここに入るとしたらこれは今もう厳しいかな。なんでかっていうと夜だから。夜だからもうだからもうここで一泊して一気にここに抜かしていくか、うん、風があるからね。ここが夜7時ぐらいに着くと思う。午前ぐらいかな。もうそのままこう行ってかといったら朝着くかもしれない。すごくいいコースですね。この風に常に直しがね、南西の風だから最高ですね。The sky on a day like this, and I know I will be free. What the this is going on? I didn't know. Yeah, they're going to make this to do. The blue green comment to the chow. But I'll be there. Ah, what's the name of the radar? なんかここにラダーが置いてありましたね。なんでかね。ちょっと、工房にはいらないなと思ってちょっと持ってきてみたんだけど合うかな。ノンストップが電子伝すると夜は海の上ってこと。もう初の試みだね。ありがとうございました。はい、いってらっしゃい。もういい風吹いてるやこれ。あー壊すなよ。
行きまーす。この駅いいな。全然違う。何とレース？レースの駅にやる。さすがいいわ。まあ、体を作ります。どこに見える？あ、見える。あれよ、こんなすぐだよ。いや、でも年間何日しか見えないよ。早いな。何でかですかね。それはあるだろうな。だってこぎを止めたら早くなったけど。あ、うまい。まあ、笑顔が
まあ、進む先にほら白波立ってないでしょ、こっち。ここはここだわ。あっちはダメ。ほら白波立ってる。白波立ってないとこ結構広いとこあるんだけど、ここからまっすぐ、そう、あそこがキャンプじゃん。落とされないように。夜だと遅くなるから波にこうなって危険性は増しちゃうよね。大丈夫ですか？陸に上がりたい。何？俺？その前のさんの、おい、お前は陸に上がりたいのかっていうのは弱虫と言われてるようで何かこうちょっと反論したいところもあるんですが、マナさん、じゃあ簡単思考しましょうか。いや俺だってね、去年ほらやれなかったから夜光虫見てみたいんだ。パドルの形、エイクの形をした夜光虫を、ね、はい、エイクの形をした夜光虫、こう入れたらもうエイクの形なの。肉の形、なるほどね、そういうの。上見たら見てごらん。すごいよく見てもいい。こんなに星空があるんだよ。やっぱそれで十分じゃない、行かなくても。何言ってんすか。いや、みんな。イメージ得意だね。行った風だよね、もう。
あ、これだったら北極星に向かっていく感じ。ね、おかしい。スターナビゲーションみたいな感じ。ムラッキーの夢は広がります。いやいや。どうしますか？イメージ。イメージがついてる。どうしますかって。ちなみに僕は散々飛行してみたいです。いいですよ、遠慮しないでください。だから、じゃあ夜に備えて光があるうちに夜食べる食料みたいなやつまとめてライフジャケットをやって、あれ、そう、紐でやるとか言ってたけど諦めらず、夜いいですね。みんな国旗の選ぶ、ワドマイコットチャぐらいで着く。出てから7時間40分。何時間？7時間40分。7時間。僕出てから。ただいま4時。こんにちは。また出ます。本島からです。沖縄本島。奥から。これ何一体？サバニー。あ、こちらアウトリガー。ちょっと荷物入れたり。よっしゃ。いやー、これ聞いてるのめっちゃ暑いね、やっぱり。とりあえずこれから日差しがね、満潮2時37分なんで、これから満潮に入ってきます。いかがですか？着いたね。なんか陸地でいいな。なんて8時間がっつり超えたんだから、もうこのくらいはね、食べないと、うん、お腹ペコペコ。こっちの青いやつに入れて、黄色と青とか分かんないようにならないように。で、これやっぱり水足しとこうか。そこで水はいただきますね。足してくるわ。不安？不安ね。タンカー船に合わない、タンカー船に合わないように気をつけよう。何が起こるか分かんないですもんね。何が起こるか分かんないからね。夜ですもんね。
夜だから、夜特に2時半ぐらいが一番鬼門だから、その辺は一番気をつけないと。いかがですか、去年と比べて。超楽、超楽です。風だけですもん、こいでないですもんね。全然ね。去年は 何だったの。これはこぎまくり。 いいですね。しかも初夜こぎ、いいじゃないですか。不安はないですか。不安よりも期待だらけで、お月様が待ってます、お星様が待ってます、海ホタルが待ってます。楽しみましょう。はい、バイバイ。バイバイ。バイバイ。ごちそうさまでした。
見えてる見えてる。夜いかがですか。いいですね、だんだん星も見えてきました。いかがですか、夜の航海は。気持ちいいですね。月明かりが超綺麗だし最高です。でも、でもとっても眠たいです。どうすか森さん、サバに初ドル航海。タイピングオンズ思い出すな。もう帰ろうかなって言わない。これ結構笑えないですよ。徳之島まであとどれかな、40キロぐらい。40キロ今日時間で言うと時間4時間、5時間弱。じゃあ日が変わる頃に徳之島通過予定。いや、ああまあそうだね、12時ぐらいでね。でそのまま寄らないで、寄らないでそのままかけろま夜を受けの間を作って西アムロに到着します。到着予定は行っちゃってもいいんですよ、自由ですから。ずっと回って、コニアまで行くっていうのはどうだろう。これもいいですか。コニア、コニアがカヌーのスタートだよね。うん、コニアって言ってた。かけろまを回ってですか。そう、ぐるっと回って。でも、まあ、まあ、日にちがまだまだ。まだ今日1日ですからね。回るんだったら、でも私は西回り回った方が、多少は風を受けていけると思う。上りになるから東回りになる。そうですね。これは飛んできたんですね。アキラの足に激突しました。こんにちは。アキラ氏に食べてもらいます。ま、頭から。丸ごと。それではどうぞ。見えないかな。見えないね。リリース。
とかに行けないのよくわからない。とっちゃんは寝てる顔してるよ。そうなんだよね。後で見たらびっくりするはず。マジで、うん、寝ながら操船してます。やめてください、証拠を残さないでください。だってカメラ向いてんのに寝てんだもん。やばい、映っちゃった。やばい。結構うねりが高いですね。高い。高いですね。かわいいもんですよ。そんなに映像ではうねり見えないですけど。そうなんだよね。これで2メーターないか。でも、だいぶ収まってたんじゃないですか。すごい。うん、ここはね、ちょっと収まった。さっきの夜の方もありますよ。じゃあマジやばかったら、あの森さんが後ろにいるから。最終目的地、今日の西アムロ。西アムロ、はい、今日の西アムロは、あのなんか島陰の、なんあの島陰のところですか。そこからまっすぐ突き当たりの島。とりあえずまっすぐ、はい、よくわからないわ。行ってみないとわからない。わからないですよ。じゃあ、あの辺、あの辺、もうちょっと近づいたら、あの GPS が見えてくる。Thank you.
方とかわかんないからさ。わかるよ、だって私にわかるんだから。ちょっと待って、どんちゃん、お疲れさん。お疲れ、お疲れ。だいぶゆらゆらしてるけどね。だいぶゆらゆらしてた。気づいてたと思う。嫌いらしく。到家。
長かったね。寝てないよ。ただ考え事をしていただけ。そう。そう。いろいろ夢の中で。何時間ですか？何時間かな？え？あ、何？ここまで？12時間。沖エラブからここまで12時間半です。トータルでは？トータルでは20時間ですね。でも沖エラブで、あ、沖エラブから寝てないで。うん。沖エラブからスタートして12時間半。12時間半。うん。まあそんなもんかな。その前8時間だから。6時間の6時間って言ってたから。うん。その前8時間だ。ぴったりだね。計算通り。すごい。寝てたら着いたの。実はここみんなで、あ、でもどうしようかな、ドッキリ、ドッキリで。またザマミなんだよ。寝てたら実はザマミに着いてた。やっぱあそこで上陸しなかったら結構きつかったね。ちょっとあそこでガッツリ来なかった。でも あそこで上陸したから こんな明るい時に、うん、時間調整したからね。時間調整、これあと3時間前だとちょうどあの明るくなった5時とかあの辺を。とんでもないよ。うわ、まだ暗かったからね。どこだろうって暗い中をさ、かなり危ないよ、ね。うん、見えないし、あそこの島が分かんなかったよね。あの現在地外すのが島陰見えて、ね、しかしあれだな、現在地 GPS で把握するの難しいんだね。単に俺がバカなだけ。いや、GPS でもう場所じゃなくて現在地だけだったら緯度と経度だけ見て、海図でここだってやるわ。サワニが来てるぞって、もうすぐ噂。もう人さん来てるのかな。してないはず。どっかでキャンプかなんかしてるわ。あ、でも、なぜの家に、なぜにも家があるんです。なぜの家に行ってしばらくいるって言ってた。完璧なやつじゃないですか、なんとなく。西アムロは実家？ここが？お母さんここにいるんですよ。何回やる？ああ、そうです。下ろしてからどうしましょう。風どうか。でかいね、こうやって見ると。他の和船と比べても。あんちゃん、あの事務所のところに写真飾ってるの、はい、すぐ分かりました。事務所にお写真飾らせてもらって毎日見てます。おじさんの写真飾ってるよ、事務所に。かっこいいね。あ、でもまあ聞いたらもうずっと引くんだ。あれ引っ張ればよかったかな。だからこっちはフックを外してからフックを引っ掛けてロープ振ったら奥に取れちゃう。荷物かな。あれ、いやでもシャワーとか言ってたからさ、あんちゃんが。もう浴びない、もう浴びない、寝る寝る。
た寝た。愛情をたっぷり込めたコーヒーをあげましょう。愛情たっぷりコーヒー名付けてない。名付けてって。あ、ありがとうございます。いただきます。愛情たっぷりのコーヒー。名付けてネーミング。ネーミング。やっと公民館は500円で泊まれ。教えてくれた。あ、これ夢と思ってた。なんか公民館500円でっていうのがデジャブだよ、デジャブ。デジャブ。なんかいた。伊藤さんちのお母さんは遊びにいらっしゃいっていうのをちょっと期待を込めて「アンド泊まりにいらっしゃい」に解釈をしています。すげえポジティブ拡大解釈そんな旅人だすごい夕飯イノシシ、夕飯はイノシシ、やばい。え、マジですか。さっきね、持ってきてたやつか。これ準備しとけば早いから。持ってきてた、うん、じゃあタープはまだ貼っといた方がいいですね。なんでだって、ね、て網持ってきてるんでしょ、こっち。そこで、そうだよ、話が進んでるんだよ。そう、雨と、ね、あと雨が晴れるとともになんか、すごい。ここに泊まるもんだと思った、なんか知らない人が。あそこに車があるから、あそこに寝ていいよって。ブルーの車も。車検切れで使ってないからバーに入りなさい。見て優しい人たちだ。まるで村上げてのあれじゃない。優しいようだ。まるでサバニカゴみたいな。出てたら着いたみたいな。この旅は出ることにしました。おったさん。おったさん、この旅は出るということが起こります。寝ろって言われます。チコ家に行ってあれしてもんだから、うん、一回ごちそう買ってきたから。あ、いや、どうしたかな。お母さん元気ね。大丈夫。どうぞ。はい。うちにいらっしゃって。これ畳んで、こういうのも。荷物もうちに置いたらいいのに。うん、そうだね。こんなチョコのあれしも。まあ、あのほら、流し当てで。これは大市よ、今年は。あ、これはハブ、うん、海岸でも立ったみたい。あらま、だからうちで泊まった方がいいよ。あ、ね、よし、じゃあ行きましょう。荷物も持ってらっしゃって、はいね、はい、片付け。ありがとうございます、すぐ向かいます。どうぞ。あのね、大きいのが見やすいけど、こんな小さいの、今朝あのそこの郵便局の特許さんが持って行きよったから、あんなのだったらわからんのよね。あ、だから海岸にも取ったっていうから、はい、怖いよ。じゃあすぐ行きます。待ってますね。はい、ありがとうございます。タンレうまい、うまいな。なんかこのためだけに来たって感じでいいね。そうだね、一日頑張って、うん、美味しい。あ、ごめん、イノシシの肉をいただいて。いや、ちょっと早速いいですか。もういい感じじゃないですか。いや、これうまいよ。バナで、作りバナで、ゴール、あ、熱いゴール。30人、1人で、山ではハブに飛んだわね。じゃあハブはこのブラフの近くにおるの、うん、山にはいない。ドローの近くな、はい、山の中に入ったら10メートル先まであっきり見えるもん。あ、10メートル、20メートル先まであっきり見える。山の中で10メートル。
山あるって言ったら、肉の山に行ったの。山の鬼の鬼に怖い。いや、怖い。撲殺したい。なんまや。うまい。俺、イノシシの肉初めて食べたかもしれない。これで、うまいよって。あいつ、あさってほら、また元気出るよ。うん。うまい。若い。すごい、油にほら、どんどん。背高い。大丈夫かな？こんにちは。さっきありがとうございました。いろいろ教えてもらって。行きました。はい、行ってきました。あいつは高橋君が来るって言ってたんじゃない？ねえ、明日来るってお母さん言ってましたね。あ、楓ちゃんも乗ってる。わあ、かっこいい。ハンサムだな。オッケー。ハンサム山本。じゃあ沖縄行くか。これ乗って。トンちゃん、今からどこ行くんですか？今から展望台に行ってきまーす。超楽しみ。行こうぜ、みんなで。よし。早く上がって。目つぶり。目つぶり。目つぶり。おい、早く早く。目つぶらないと。もう一度、もう一度。もう一度ある。はい、もう終わり。あ、どこだろう。あっちか。あっちにいるのかもしれない。ここ入れていいな。誰かが帰ってきたのすぐわかるな。あ。あ、どっち？一緒ぐらいか。一緒じゃない？一緒じゃない？息整えないとダメ。あるほど。いっせーのーせー、やっほだって長い方が勝ちだって言ったじゃん。大きさとかっては言ってなかったじゃん。はい、大人のヤッホーですね。みんなのヤッホーが超音波みたい。まあ、行かせて。早く行かせて。第1回焚き火の展望台ヤッホー大会。みんな優しいね。あそこにさ、雨降ってたから雨宿りしてたら、あの車入ってるから入っていいよとか、前の人がさ、荷物ここ濡れるから中に入れていいよとか、あそこ空き家だから入っていいよとかさ、いっぱいみんな。どうぞどうぞ。はい。どうしてみんなこんな優しいのかね。島の人はみんな優しい。
当にね、うん、素朴だからね、うん、ちょっとあんまり眠れんときにそのワイン1杯ぐらい飲んでるんですね、うん、7時13分発。あ、しゃしゃしゃ。これ、あれ伊藤さん手作り。これなんだ。タンかな。チークか。チークっぽいけど。すごいね、優しい味が。7時13分出港。入るか入らないかぐらいね。もうリーフの上を一回入ったことあって。まあ入ったね。出てもうちょっと。うん、これが正確なコール。うん、まあこの灯台あってよかったですね。うん、これないとね。でもね、このヨットもそうだけど、うん、約1時間って書いてある、トンちゃん地図には。よろじまを私のカメラが入っているのがね、若い時踊りも踊ったんだけど、うん、これはあれか。あ、違う。なんでこっちから渡って見ていけばいい。あ、こっち側から見ていくんですか。そうそう、ちょっといたずらっぽい顔してるでしょ、うん、なんか企んでますねなんか企んでますよ、顔やってやろうかなってこれお正月に移したのよ、今日だったり、ヨロンと騙されたよ、本当にこいつのだよ、こいつがこいつがヨロンじゃなくて、ここはヨロンじゃないよって
ントはやっぱり伸ばしで、ね、夜走れるかどうか、ね、そうですね、そうです。今回でもちょっとチャレンジだったんですよ、はい、夜走ったことなかったから、まあエンジンではイカ釣りとか、うん、まあ、そういうのしょっちゅう、ね、やってるんだけど、その帆で走る波をこう見ながら走る夜の航海っていうのは初めてだったけど、まあ、やってみて予想よりもやっぱり怖いね、やっぱちょ予想してたよりもちょっとやっぱりハードルが高いと思った。波があったしうねりもあったっていうのもあるんだけど、でもこの経験の中と重ねてきて、それはあの江波の間は与那国だから本島間の距離をあれが一番長い距離がこの距離と同じぐらいかちょっと長い、230キロ、直線距離230、長野島と久米島の間、それはそれはどうですか、やろうと思って、そのための今のシミュレーションです。これでもいい勉強、ダイレクトで行ってみたい。夏ですか、南で、夏、今の時期、あの近い感じで、音なしで、音なしでお願いします。伊藤さん足サバインタビューはこれがこう切ってあるレモン、パイナップル1個が出てくるわけで、これがあ15キロ20キロ近くあるよ、よっしゃ3時間4時間4時間かな。20キロって元部からエニアバナナまでどのくらい、どのくらい9時半だから9時45分だから1時間15分1時間15分よかったね。今9時45分だからそうですね、8時半だから1時間ちょっとで来ちゃったここまで、うん、まだ外れは来てるから。あーあー飛んだ、ああまた飛んだ、どこ夏のエニアバナナ出たよ。いや、あれじゃないと思います。あれはコニアに行くフェリーですよね。あ、なぜかな。なんかいい島だね。道見えるかな。どっから、どこに道ついてるの。
おいしい。このバナナは？え、このバナナは西アムロでもらったやつです。すごいおいしい、西アムロさん。おいしい、うん、本当においしい。おいしいね。もうないかに入ったって。ダンスホール放たれる光線、背中に受け横に立つ少年、キラリ光り白い歯見せつつ、話しかける言葉が少なく、冷めながらも熱く語る姿、何かしら心惹かれる僕は手招くままに店を後に、バレーの運転するまま伸び乗り、行き先人気のない海へたどり着き、少年やおら決め台詞、海の向こうに何がある、口にすると同時服の お世話になります。あら、阿部さんじゃない？阿部さん、はいはい、座りたい。あら、こいでたんすか？すげえ、本当から。えそう、ほとんどだね。じゃあこっちからこっちにも、うん、バンバン。だから あそこほらこう行って向こう側に渡ってからは場所場所によっては風のあるけど、さっき言ったように入るもんね、入り江に。西10メーターが。8時スタート、西10メーター。バックホールとりあえずどうか。え？組み返して。組み返して。楽しみや。あ、合ってるね。1時間前晩一緒いっぱい人がなきゃ変わらない。本当だ、10点朝方、夜来るから今日。
ま、今日のような日はいつにも勝っている、いつも今日のようないい日が、ハッピーな日が皆さんに続きますように。じゃあ、よいしょ。